ちゃんビジネス日本語入門コースへようこそ。みなさんこんにちは。ビジネス日本語入門コースへようこそ。私はフージャン日本語の川原睦美です。今日も一緒に楽しく学習していきましょう。さて、今日は第6回目、電話の受け方について勉強していきたいと思います。あなたが何かを伝えようと電話をかけたときに、受け手の第一声はその印象を大きく左右します。受け手のちょっとした言い回しや声の調子に対して思わぬところで不快感を持ってしまうこともあります。受け手側は、電話を取るときには常に相手を尊重した明るく丁寧な言葉遣いを心がけ、敬称の付け方にも注意をしましょう。また、電話をかけてきた相手を待たせるのも失礼とみなされますので、かかってきた電話にはなるべく早く出るようにしましょう。ではまずポイントを紹介します。1. コールは3回以内で受話器を取る。2. 明るく丁寧な話し方をする。3. 敬称の付け方にも注意。4. 社名を名乗り、相手の名前を確認。5. 挨拶、お礼を言う。6. 取り次ぎ。の6つです。それでは見ていきましょう。1. 受話器を取る。電話をかけたとき、呼び出し音だけを聞いていると長く感じるものです。電話がかかってきたらなるべく早く、遅くとも3回以内には受話器を取るようにしましょうね。もし3回以上鳴ってから出る場合には、お待たせしました、と一言添えるようにしましょう。2. 会社名を告げ、相手の名前と要件を確認する。受話器を取ったら速やかに、はい、桜印刷です。はい、桜印刷です。お電話ありがとうございます。無事印刷です。お電話ありがとうございます。無事印刷です。など、明るい声でこちらから名乗ります。また、はい、桜印刷第一営業部の高橋でございます。はい、桜印刷第一営業部の高橋でございます。といったふうに、部署名や自分の名前も一緒に告げてもよいでしょう。相手が名乗ったら、いつもお世話になっております、と挨拶します。自分が知らない相手であっても、会社としてお世話になっている感謝の気持ちを表します。会社の代表として丁寧に応対することが大切ですよ。要件を聞くときにはメモを取るようにしましょう。もし相手が名乗らなかった場合は、恐れ入りますが、どちら様でしょうか、と確認するようにしましょう。また、指名された人の名前がよく聞こえなかったりしたときには、恐れ入りますが、もう一度よろしいでしょうか、と丁寧に聞き直しましょう。続いて、3. 担当者に取り次ぐ。取り次ぎをする場合には、どの部署の誰につなげばいいのかを確認してからにしましょう。同じ部署に同じ名字の人が何人かいる場合には、佐藤は2人おりますが、どちらの佐藤でしょうか、とか、営業部長の佐藤でよろしいでしょうか、などと言って確認してください。確認し終わったら、ただいま変わります。少々お待ちください。と言って、保留ボタンを押してから取り次ぐようにします。この時、保留ボタンを押さずに取り次ぐと、社内のやりとりを相手に聞かせることになり、よくありませんよ。受話器の口を押さえて話す場合も、
音が漏れて相手に伝わることがあるので要注意です。担当者に取り次ぐときには、内線、何々番に、〇〇会社の誰々から、何々の件で、というふうに、かけてきた人の名前と要件を簡潔に伝えると、担当者が対応しやすくなりますよ。ではここで電話を取り次ぐ際の会話を紹介しましょう。後に続いて言ってみてください。では始めます。1。はい、桜印刷です。おつなぎしますので、少々お待ちください。はい、桜印刷です。おつなぎしますので、少々お待ちください。2。富士電機の田中ですが、石井さんはいらっしゃいますか？少々お待ちください。今おつなぎします。3。AP2000 についてお聞きしたいんですが。少々お待ちください。担当の者に代わります。4。高橋さん、富士電機の田中さんから13番にお電話が入っています。高橋さん、富士電機の田中さんから13番にお電話が入っています。5。お客様から AP2000 についてのお問い合わせのお電話です。出ていただけますか？お客様から AP2000 についてのお問い合わせのお電話です。出ていただけますか？6。すみません、林さん。ちょっと電話代わっていただけませんか？私にはちょっと答えられなくて。すみません、林さん。ちょっと電話代わっていただけませんか？私にはちょっと答えられなくて。続いて、担当者がすぐに電話に出られない場合には、もう少々お待ちください。と伝えて保留にします。さらに待たせてしまう場合はどうしたらいいでしょう。その場合には、もう少々かかりそうですが、と伝えた上で、こちらからかけ直した方がいいか、相手の方からかけ直すかなど、相手の意向を聞くようにしましょう。同学们、一起来做下练习吧。では、相手を待たせているときに使う言い方です。二つ紹介しますので、一緒に言ってみてください。1。お待たせしてすみません。もう少々お待ちください。お待たせしてすみません。もう少々お待ちください。2。お待たせして申し訳ありません。今おつなぎしますのでお待ちください。お待たせして申し訳ありません。
今おつなぎしますのでお待ちください。では、指名された人が外出中か離席かで不在の時には、いつ戻れそうかを相手に伝え、伝言やコールバックの要否などを聞きます。しかし、外出先やどんな会議に出席しているかなどは、相手に言う必要はありません。続いて、指名された人が他の電話に出ている時の言い方を紹介してみましょう。2回ずつ繰り返しますので、後に続いて言ってみてください。1、鈴木はただいま他の電話に出ておりまして、後ほどこちらからお電話させましょうか。鈴木はただいま他の電話に出ておりまして、後ほどこちらからお電話させましょうか。2、鈴木はただいま他の電話に出ておりますが、後ほどこちらからお電話するようにいたしましょうか。鈴木はただいま他の電話に出ておりますが、後ほどこちらからお電話するようにいたしましょうか。3、鈴木はただいま他の電話に出ておりますが、少々お待ちください。今終わりましたので。鈴木はただいま他の電話に出ておりますが、少々お待ちください。今終わりましたので。4、鈴木はただいま他の電話に出ておりまして、あ、もうすぐ終わりそうですが、このままお待ちになりますか？鈴木はただいま他の電話に出ておりまして、あ、もうすぐ終わりそうですが、このままお待ちになりますか？続いて、指名された人が席を離れている時の言い方です。2回ずつ繰り返して読みますので、一緒に言ってみてください。1、鈴木はただいま席を外しておりますが、鈴木はただいま席を外しておりますが、2、鈴木はただいま席を外しておりますが、戻りましたらお電話させましょうか。鈴木はただいま席を外しておりますが、戻りましたらお電話させましょうか。3、鈴木はただいま離席中でして、戻りましたらコールバックさせますが。鈴木はただいま離席中でして、戻りましたらコールバックさせますが。4、鈴木はただいまお昼に出ておりまして、戻りましたらお電話させましょうか。鈴木はただいまお昼に出ておりまして、戻りましたらお電話させましょうか。5、鈴木はただいまお昼に出ておりまして、もうそろそろ戻ってくるとは思いますが。鈴木はただいまお昼に出ておりまして、もうそろそろ戻ってくるとは思いますが。指名された人が会議中、接客中の時、次のような言い方をします。2回ずつ繰り返して読みますので、一緒に言ってみてください。1、鈴木はただいま会議中でして、よろしければ後ほどこちらからお電話させますが。鈴木はただいま会議中でして、よろしければ後ほどこちらからお電話させますが。2、鈴木はただいま会議中ですが、お急ぎでしょうか。鈴木はただいま会議中ですが、お急ぎでしょうか。3、鈴木はただいま会議に入っておりまして、よろしければ折り返しお電話させますが。鈴木はただいま会議に入っておりまして、
よろしければ折り返しお電話させますが。4、鈴木はただいま来客中でして、よろしければ折り返しお電話させますが。鈴木はただいま来客中でして、よろしければ折り返しお電話させますが。5、鈴木はただいま打ち合わせ中でして、後ほどコールバックすると申しておりますが、よろしいでしょうか。鈴木はただいま打ち合わせ中でして、後ほどコールバックすると申しておりますが、よろしいでしょうか。そして、指名された人が外出しているときの言い方です。3つあります。一緒に読んでみましょう。2回ずつ繰り返します。1、鈴木はただいま外出しておりますが、鈴木はただいま外出しておりますが、2、鈴木はただいま外出しておりますが、お急ぎでしょうか。鈴木はただいま外出しておりますが、お急ぎでしょうか。3、鈴木はただいま外出しておりまして、産地に戻る予定です。鈴木はただいま外出しておりまして、3時に戻る予定です。同学们，一起来坐下练习吧。もし指名された人が出張しているときには、次のように伝えましょう。2回ずつ繰り返して言います。練習してみてください。後に続いて言ってみてください。1、中村はただいま出張に出ておりまして、戻りは来週月曜日になります。中村はただいま出張に出ておりまして、戻りは来週月曜日になります。2、中村はただいま北京に出張に出ておりまして、来週月曜日に戻る予定です。中村はただいま北京に出張に出ておりまして、来週月曜日に戻る予定です。3、中村は今週末まで出張ですが、お急ぎでしたら連絡を取りますが、いかがいたしましょうか。中村は今週末まで出張ですが、お急ぎでしたら連絡を取りますが、いかがいたしましょうか。もし指名された人がすでに退社しているときには、次のように伝えましょう。2回ずつ繰り返して言います。練習してみてください。1、鈴木は今日はもう失礼させていただきました。鈴木は今日はもう失礼させていただきました。2、あいにく鈴木は今日はもう失礼させていただきました。あいにく鈴木は
今日はもう失礼させていただきました。その他、指名された人が休みの時、次のように言いましょう。2回ずつ繰り返します。1、鈴木は今日はお休みをいただいております。鈴木は今日はお休みをいただいております。2、鈴木は今日はお休みをいただいておりまして、明日は通常通り出社いたしますが。鈴木は今日はお休みをいただいておりまして、明日は通常通り出社いたしますが。万が一指名された人がすでに退職しているときには、次のように言いましょう。鈴木は先月退社いたしました。鈴木は先月退社いたしました。別の人に代わるときの言い方、これを2つ紹介します。2回ずつ繰り返しますので、一緒に言ってみましょう。1、鈴木は外出しておりますが、他の者とお話になりますか？鈴木は外出しておりますが、他の者とお話になりますか？ 2、鈴木はすでに退職しましたが、後任の者に代わりましょうか？鈴木はすでに退職しましたが、後任の者に代わりましょうか？詳しい人がいないときには、次のように言いましょう。2回ずつ繰り返します。言ってみてください。1、申し訳ありません。あいにく担当の者が全員で払っておりまして、確実なお答えができないんですが。申し訳ありません。あいにく担当の者が全員で払っておりまして、確実なお答えができないんですが。2、申し訳ありません。あいにく今、詳しいものがおりませんので、正確にお答えできないんですが。申し訳ありません。あいにく今、詳しいものがおりませんので、正確にお答えできないんですが。3、後ほど担当の者からご連絡差し上げますが。後ほど担当の者からご連絡差し上げますが。どうですか？いろんな言い方がありましたね。状況に合った言い方をするように、それぞれのフレーズをしっかり練習し、頭に入れておくようにしましょう。同学们，一起来做下练习吧。では4つ目、電話を受けたらどのように応対すればいいでしょうか。
見ていきましょう。担当者は電話を受けたら、いつもお世話になっております。お電話変わりました。と言ってから名乗ります。もし電話に出るまでに少し時間がかかったら、お待たせいたしました。と言ってから名乗りましょう。そしてメモを取りながら要件を聞き、対応します。不明な点は曖昧にしないで、きちんと確認するようにしましょうね。特に日時や数量はミスをしやすいので、正確に聞き取り、メモするようにしましょう。習慣づけが大切ですよ。電話を取り次いでもらった時の言い方ですが、その他次のようなものがあります。見てみましょう。1. 高橋です。いつもお世話になっております。高橋です。いつもお世話になっております。2. お待たせしました。高橋です。お待たせしました。高橋です。3. 大変お待たせしました。担当の高橋と申します。大変お待たせしました。担当の高橋と申します。そして、5として、受話器を置く、電話を切る。これを見てみましょう。相手が要件を終え、失礼します。ありがとうございました。よろしくお願いします。などと言って話を切り上げたら、相手が受話器を置くのを確認してから、こちらも静かに置くようにしましょう。電話切る際ですが、他にも次のような言い方があります。練習してみましょう。2回ずつ繰り返します。1、よろしくお願いいたします。失礼します。よろしくお願いいたします。失礼いたします。2、ではまたご連絡します。失礼します。ではまたご連絡します。失礼します。では最後に6としてメモの内容の確認と処理ですが、要件の内容をメモを見ながら再確認して速やかに処理するようにしましょう。同学们，一起来坐下练习吧。ではここでフローチャート、電話を受けるを見ていきましょう。まず1として受話器を取ります。ベルが鳴ったらできるだけ早く受話器を取り、会社名を告げるようにしましょう。また合わせて部署名を告げてもいいでしょう。次のように言います。はい、お電話ありがとうございます。〇〇会社〇〇部でございます。ベルが3回以上の場合は、お待たせしましたと最初に一言添えるようにしましょう。2として、相手の会社と名前を確認する。相手が名乗らなかったら、失礼ですが、どちら様でしょうかと聞き、確認するようにしましょう。聞き取れなかったら、恐れ入りますが、もう一度お名前をお願いいたします。と聞き、確認するようにしましょう。受話器を取った人が、指名された人本人の場合です。3、挨拶をする。いつもお世話になっております。〇〇です。そして4です。メモを取りながら要件を聞く。不明な点はその場ですぐ確認する。例えば、すみません、もう一度よろしいですか？
などと聞くようにしましょう。そして5です。相手の要件が済んだら、了解したことを告げるようにしましょう。何々ですね。わかりました。かしこまりました。承知しました。6。相手が受話器を置くのを確認してから受話器を置くようにしましょう。電話が終わったら、要件を速やかに処理するようにしましょう。それではここで実際に会話を聞いてみましょう。前回、電話をかけるの際に読んだ会話です。ここでは、受ける側の言い方に注目して聞いてみてください。では始めます。はい、桜印刷でございます。いつもお世話になっております。株式会社 ABC 広告の石井と申します。営業一課の山本様はいらっしゃいますか？株式会社 ABC 広告の石井様でございますね。少々お待ちください。お電話変わりました。山本です。株式会社 ABC 広告の石井です。いつもお世話になっております。こちらこそいつもお世話になっております。先日お話ししました新聞用広告の印刷の件ですが、詳細が決まりましたのでお伝えしたいと思いまして。ではよろしくお願いいたします。かしこまりました。失礼いたします。失礼いたします。それでは今日のおさらいをしましょう。今日は電話のマナーその3として、電話の受け方について見ていきました。まずポイントを6つ挙げましたが、覚えていますか？1つ目として、コールは3回以内で受話器を取る。2つ目は、明るく丁寧な話し方をする。3つ目は、敬称の付け方にも注意。4つ目は、社名を名乗り、相手の名前を確認。5つ目は、挨拶、お礼を言う。そして、6つ目に、取り次ぎを挙げましたね。受話器を取る際の注意点。また、受話器を取ったら、会社名、部署名を告げて、相手の名前と要件を確認する。このやり方についても見ていきましたね。また、3つ目として、担当者に取り次ぐ際の言い方、注意点などもまとめていきました。担当者は、電話を受けたらどのように応対すればいいでしょうか。これを4としてまとめていきましたね。5つ目は、受話器を置く、電話を切る、その際の言い方、注意点をまとめました。そして6つ目、電話を切った後には、速やかに処理するように、ということを話しましたね。その後、フローチャートで電話の受け方について一連の流れを見ていきました。実際の会話も聞いて、電話を受けた際のやりとり、電話を受けた際にはどんなフレーズが出てくるか、といったことも確認していきました。今日学習した内容をしっかりと復習し、フレーズを頭に入れておくように何度も繰り返して言ってみてください。では今日の課題です。担当者に電話を取り次ぐ際に気をつけなければいけないことは何だったでしょうか？また、担当者がすぐに電話に出られない場合には、どのように対応すればよかったか。そして、指名された人が外出中か離席かで不在の時には、どんなことを確認しなければならなかったでしょうか？まとめてみてください。
それでは今日の授業はこれで終わります。しっかり復習して次の学習につなげましょう。次回は電話のマナー、伝言を受ける際のポイント、注意点などを見ていきます。どうぞお楽しみに。皆さん、お疲れ様でした。これからも一緒に頑張りましょう。